こんばんは。5月2日、午後7時になりました。第288回のしゃべくりマッシュルームの時間になりました。今日の松戸は暑かったですね。この上着も暑いですよ。今日はね、豊坂にいたんですけども、ちょっとあの標高高いですからね。ここより100メートルぐらい高いんでね、若干涼しかったけども、最高予想気温が28度で、こちらの方は多分30度ぐらいあったんじゃないですかね。豊坂は25度ぐらい、あ、そうじゃないか。そういうこと言っちゃいけません。ということでね、今日も生放送でお送りしております。今日のゲストなんですけども、昭和寮の寮長さん、飯島さんにおいでいただきました。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。飯島さん、早速なんですけども、昭和寮さんはいろいろ施設あって、昭和寮とか、デイサービスセンターですか、はい、なんかいろいろ運営されてますよね。そうですね、たくさんあるんですね。はい、どんなことされてるんですか。昭和寮は社会福祉法人長野市社会事業協会が運営してまして、まあ、今うちの方で30事業所53事業ですかね、はい、をやってるんですが、障害者の施設とか子どもの施設、まあ、保育園とかね、児童養護施設とか、あと、救護施設か、そういうもん、あとでうちがありました、高齢者の関係で昭和寮と松代デイサービスがあります。お、はい、じゃあお年寄りから若い方まで。そうですね、まあ、できればそうあればいいんじゃないかなとはふうに思ってますが、はい、ところで昭和寮さんっていうのはどこにあるんですか。こちらの地図ですか。そうですね、昭和寮は東城、松城の東城の94番地1ってなってますが、ちょうど松城荘のね、裏側の方にあるのかな。ちょっとおいでになる方は看板見てきていただければと思いますが。また探さですか。逆ですか。また逆ですね。いつも逆になってますね。人間逆さまでね。前回も逆さまだったね。そうですか。はい、まあその辺のところにあります。はい、はい、ありがとうございます。それでね、その利用者さんっていうのは何人ぐらいいらっしゃるんですか。はい、そうですね、昭和寮は大きく分けて3つの施設がありまして、一つが養護老人ホーム昭和寮といいまして、うん、こちらが経済的とかね、身寄りのない方とかを中心にね、入られてる、ご利用されてる方が多いんですが、そちらが、利用者50名で、今男性が6名、女性が44名ですね、うん、あと特別養護老人ホームが、定員30名で、現在が男性6名で、女性が、今日お一方入られたので23名、うん、ということで、まあ、圧倒的に女性が多 い、ね、ところです。はい、全然も違いますね、はい、女性もね、はい、だいぶ多くなってますのでね、はい、そうです。そうですか、はい、で、やはり、まあ、松代東洋なんで、ほとんどの利用者さんはですか、松代町の方が多いんですか。そうですね、はい、さっき説明するの忘れちゃったんですが、うん、ショートステイとかね、あとデイサービスセンターについてはほとんど松代の方がご利用されています。うん、まあ、ただそれ以外ね、養護とか特養については、まあ、近隣の方もおいでですが、長野市内または長野市外の方もね、何人かご利用していただいてます。やはり中心は松代で、近隣の市町村ですか。うん、まあ、そうですね、そのくらいですね。ああ、そうですか。で、その利用者さんというのは大体お年、もちろんお年寄りなんですけども、何歳ぐらいの方が多いんでしょう。そうですね、今計算をさせていただいてあるんですが、うん、養護老人ホームだと今平均年齢 86.4 歳です。うん、で、今80代の方が19人、90代の方が24人ということで、まあ、ほとんどがその辺に固まってますし、特養はもっと高いんですけど、89.5 歳で、80代が10人と90代が12人、100歳以上の方がお二方います。ということで、皆さん長い子していただいているかなと思います。はい、ですね、はい、そうですか。で、やはり寮長さんのところはあれですか、希望すればこう利用できるんですか。それぞれの施設で利用の仕方が違いまして、養護老人ホームですと、まあ、基本的には行政の措置施設になりますので、それぞれの福祉事務所の方からね、
そちらへ、まあ、使いたいというか、まあ、いろんな、ね、事情で使いたいという話をしていただければ、そちらから、措置をされるという形になります。で、特養の方は、まあ、当然の契約施設ですので、それぞれ申し込んでいただいて、まあ、その順番が来れば入れます。あとショートステイとかデイサービスっていうのは、ケアマネージャーさんがね、それぞれのご利用者の方にねついてますので、その方が計画をして、立てていただいてるんですが、その計画の中にデイサービスとかショートステイを入れていただければご利用ができます。はい、私もまた来年あたり、あ、ちょっと早いか、まあちょっと、ちょっとお断りするしかないかなと思いますが、あ、そうです、いつも元気そうで、体調がダメだったか、それはないです、はい、わかりました。ということで、土井さん、日常生活の中ではどんなふうな、こちらの写真ですか？あ、そうですね、まあ日常生活、お年寄り、今これ畑作業でね、ネギ植えてたんですけれども、まあそれぞれ皆さん自由な時間でそういうこともされていますし、敷地内にあるんですか？あ、あります。どのぐらい、1丁分ぐらいあるんですか？あ、そんなにないですね、すいません。はい、わ、はい、かりました。その次の写真はどうなんですか？これは、あ、これは昭和には元々は大勧進さんがね作られた施設で、こちらの方で今、うん、事業協会の方で受けたんですが、まあ、その関係ありまして、お彼岸の法要、春と秋の今ね、はい、大勧進さんに来ていただいて、まあ、ご供養をしていただいてるっていうところです。はい、で、次のこれが、これ、これは、あ、これは、すみません、ボランティアの方に来て演奏をしていただいてるシーンですね。これボランティアの方っていうのは、はい、しょっちゅう何回も、そうですね、何回も来ていただいている方はいます。またあとね、お電話いただいて来たいんだけどっていうふうに言われれば、うん、まあ、ぜひそういう方にも来ていただいています。あ、そうですか。はい、で、これでその次がこちらは、これは、あ、これは夏祭りですね。はい、食堂にやぐらを組みまして、まあなかなかね、お祭りに、ね、行くことできないので、うん、お年寄りの皆さんは、うん、まあ、中で雰囲気を味わっていただこうということで、うん、ボランティアの方に来ていただいて踊っていただいたりとか、まあ、当然利用者さんも一緒に踊ったりとかしています。はい、こちらもそうですか？あ、そうですね、お祭りですか？そうですね、お祭りですね。まあ、この日は半日お祭りなんですね。そうなんですか。はい、夜はあと花火大会ありまして、職員の方で準備して花火の方を見ていただいたりとかもしてます。ここはあれですか、そのすごくなんか広いような雰囲気なんですけども、学校の体育館ぐらいあるんですか？まあ、食堂なんですが、一応地域交流スペースということで結構広くできてますので、ここで全ての行事をやってますね。はい、これも祭りですね。そうですね。はい、で、この通りは、あ、これは利用者さんのあれですね、これも施設の中にはないですね。これはないですね。これは野戸島水族館だと思います。去年一泊旅行で利用者の皆さんが、元気な方は行かれてました。こういうこと、イベントって言いますか、旅行も年には何回かされてるんですか？そうですね、そんな遠くは行かないですけれども、うん、まあ、この辺のね、うん、市町村の名所とかね、回ったりとかしていますし、うん、今の水族館は一泊ですか？そうですね、ちょっと和倉温泉に泊まってるんじゃないですか。ちょっと自分は行けなかったので残念ですが。はい、で、こちらの方が、こちらはね、運動会なんです。運動会ですか？はい、やはり今の食堂というか、そうですね、ここで、ここでは養護の皆さん、特養の皆さん、デイサービスの皆さん、はい、そこにお客さんで双葉園、分園の皆さんとか、あと、はい、東洋保育園の皆さん、それから牧場保育園の皆さんか、そういう多くの方、あと ご家族の方もね、来ていただいて、まあ、200人以上くらいこの食堂で運動会をやってます。すごい、はい、賑やかですよね。すごい賑やかです、もう熱気ムンムンですね。皆さん喜ばれるでしょ。はい、そうですね、中も広いし、そうですね、はい、本当に学校の体育館よりなんか広いようなイメージですね。 ありがとうございます。天井も高くていいですね。そうですね、本当に素晴らしい。あ、そうですか。はい、そ
それで何ですか、山、こんなこと言っちゃいけない、山福元じゃねえそういう失礼なこと言っちゃいけませんね、あの何て言えばいいの、東洋のなんかこう、まあ、いい雰囲気が、まあ、自然豊かと言っていただければとても嬉しいですが、言っちゃうぞ、どうも、あれですよ、自然ゆ、そう、うん、自然豊かなところで、はい、まあ、はい、すいません、結構はい、自然豊かというか、まあ、はい、実を言うと事務所の前に今水槽を置きまして、そこで裏の川から捕まえてきた土壌とか川にな、あ、ホタルの餌ですよね、あとそれから川エビとかを飼っています。で利用者の皆さんにそれを見ていただいて楽しんでいて、あって言われるんですが、それはお断りさせていただいてますので、残念ながら。はい、はい、いいですね、そういうね、自然のね、そうですね、自然の生き物でね、そうね、最近は鳥の餌台も作ったりしちゃいまして、あ、まあ、野鳥が来る、そうですね、うーん、割とでもやんなくても来てましたけどね、なるほど冬場にはね、来て食べてる姿、お年寄り見て喜んでくれてましたね、そうでしょうね、はい、やっぱりね、この鳥が来てる姿ってのはいいですよね、はい、はい、心をね、そうですね、そういうところは必要かなと思います。いいですね、はい、そうですか、また三島さん、領地さんのところはなんかユニーク なんか体操されてるそうなんですけど、体操ですね、まあ、毎朝北国の春体操っていうのを、北国の春体操、北国の春を体操でやっちゃうんですけど曲かけて、曲かけてね、昔前にいた職員さんきっと、ね、振り付けをしてくれたらしいんですが、まあ、それを毎朝やってます。で、まあ、毎朝自分が行かないと結構次の日とかにね、叱られてしまうんですけれども、なんだろう、こう皆さん楽しんでやってて、自分も歌いながらとかね、やって楽しくやらさせていただいてるんですが、それ体操が終わった後、皆さんにそれぞれ挨拶をしに行くんですが、そうすると最近は握手を求められることがありまして、政治家目、本当にちょっと気持ちいいです皆さんに握手しながらこうでご挨拶させていただいています。まあ、楽しくやっていますね、そういう点では体操もユニークだけども、なんか利用者さんってなんかユニークな利用者さん、おばあちゃんとか、おばあちゃんですね、たくさんいらっしゃるみたいな、たくさん、まあ、たくさんいますが、まあ、今自分の中で印象に残ってるのが、おばあちゃんがよその人からいろいろもらって、それを自分にあげるよって言うんですよね、お菓子とかなんですが、まあ、まあ食べろやっていう感じで言ってくれるんですが、まあ、それでもね、一応まあね、もらうのは失礼と思いますので、はい、遠慮してお断りしてたら逆切れされまして、お前は人のあげるものがもらえないのかとかもうせっかくあげてるのにとか、そういうことでだいぶ怒られまして、それ以来気持ちよくありがとうございますって言ってもらえるようにしていますもう笑顔で、もうそのうちに今度は愛の欲しい、愛の欲しいって言わない、それはね、物は言わないですけど、でもまたお願いしますわたまにそういう方に対しては言っときます。まあ、そしていただけるととても喜んでいただけるので、それはそれで、まあ、許していただいてすいません今度はケーキが欲しいとかなんか、まあ、それ言わないな、まあ、それは言わないようにしてます。はい、はい、わかりました。で、職員さんというのは何人ぐらい、職員はね、総勢80名くらいいるんですよ。まあ、介護員が始まって、あと厨房の職員さんとかね、始まって本当に80名の方でこう回していただいています。本当に人がいないと回らないところなんで、大勢働いています。はい、あとね、もう時間もだいぶなくなってきちゃったんだけども、はい、その寮長さんとして、その嫌なこと、困ったこと、大変なことっていうのは、なんかどういうことを、辛いことというのはどこですか。そうですね、まあ、さすがにやっぱり老人ホームですので、うん、亡くなられる方も割と多いです。まあ、そういう時にはやっぱりね、やっぱり切ないですね、はい、本当に、もう、まあ、それはやっぱり一番ですね。そうですね、まあ、皆さんにね、本当は長生きしていただきたいというふうには思っておりますので。高齢だからね、はい、皆さんね、まあ、仕方がないって言われればそれまでなんですが、でも辛いね、はい、そうですね、はい、はい、すいません、でもね、時間も進行下手で過ぎちゃったんですけども、最後にね、石破さん、
松代の方、またこの見ていただいている方に一言だけ何かありましたらお願いします。はい、まあ、昭和寮ではね、地域の皆さんとの交流をね、とても大切にしたいと思っています。今も地域のね、小学校とか保育園のとかね、そういう子どもたちとの交流もたくさんさせていただいていますし、また多くのボランティアの方にもね、来ていただいてますので、今後も開かれた施設でありたいなというふうに思っています。あと松代って人口1万7000人くらいいるんですが、その65% 以上の方、65歳以上の方って6200人、約 34.8% で、さらに要介護認定受けてる方はそのうち1200人の方がおいでなんですよね。まあ、できれば多くの高齢者の皆さんには健康で元気で長生きしていただければいいかなっていうふうに思っていますが、できれば、必要であれば昭和寮松代デイサービスのもご利用いただければ幸いです。はい、わかりました。お忙しいところとも、今日もありがとうございました。どうもありがとうございました。伊藤さん、はい、俺入りたいって言ったら断られちゃったよ。ああ、まだ態度悪いからかな。ああ、酒飲んでるからからもね。あ、そっか。当たり、みんなに言われちゃったよ。もう少し酒ないんじゃねえ、うん、酒飲んだらもう自分で持って入所するか、ああ、それは無理だな、ね、かな、うん、まあ、真っ白その真っ白のね、温泉のお湯でも飲んでれば大丈夫じゃない。はい、分かりました、うん、冷たくありがとうございます。はい、ということで、はい、お知らせは、はい、お知らせはね、これ松代でね、今までこのあれですね、霧の川中島だとか真田節ってあったじゃないですか、ね、そうそうそう、新聞出てた。それでね、 CD も出てたんだけれども、今度は若い方ね、うん、これでもって同じような形で歌を歌って、ね、今真田丸で一生懸命やってるんで、これも CD を出ましたんでね、町寄りセンターですとか、坂口さん、うん、それからね、真田丸ショップ、うん、そんなとこでね売ってますんで、1500円、ここ消費税も出てました、ね、そうです、はい、消費税込みでやってますんで ね、ぜひまたこれね、見ていただければいいかな、ぜひ、まあ、これカラオケも入ってるんでね、いいと思いますよ。宮坂さんもどうぞ。あ、そうなの、ね、うん、お願いしますね。いい、ぜひちょっと一杯飲みながら。そうです、そうです、いい、ね、はい、わかりました、はい、はい、来週はね、こんな形です。はい、三田さん、うん、今度来週私らさせてもらいますね。もう酒の話になっちゃう、うん、これね、真っ白でね、はい、白長ネギって書いてあるでしょ、うん、これね、白鳥ネギって言うのって、へ、うん、白鳥ネギって言ったかな。 あ、うん、これで、あ、白、うんうんうん、でね、これちょっと作ってる方いてね、うん、この方にちょっと来ていただいて、うんうん、これね、品種改良をしてこういうね、ネギができたんですって、うん、で、そんなお話をね、ちらっと聞ければいいかな。ネギはね、うん、もういろいろ量化ちゃっていいですよね。だからそういうね、マッシュルーム一本ネギとかあるんだけど ね、またそれとちょっと違うんですって、うん、なるほど、うん、まあ、そんなんで、そういう中身的なものもね、ちょっと聞ければいいかなと思います。はい、はい、そういうことで、はい、それでは来週のおしゃべりの街をどうぞお楽しみに。はい、お願いします。